いらっしゃいませ。東岩槻林業店へようこそ。本日の作業をご覧ください。最近、夜間にコペンを運転していると、どうもメーターやエアコンパネルの照明が暗いことに気がつきました。もともと照明の色が赤いのであまり視認性が良くないのですが、そろそろ電球が寿命なのかもしれません。おそらくですが、この車両の照明用バルブは新車時から交換されていないのではないかと思われます。加えて照明は白熱球による透過式なので、経年劣化と入り込んだホコリなどで暗くなっているのではないかと思われます。さらにこのコペンには車外のホワイトメーターシートとエアコンパネルシートを純正パーツの上から貼り付けているので、なおさらかもしれません。そこで今回はメーターとエアコンパネルの照明を LED に交換することにしました。ひとまず現状はこんな感じです。昼間の撮影でしたので、窓にカバーをかけての状態で点灯してみました。撮影の状況が悪いのもありますが、実際に見ても数字がもやっとしている感じです。現代の車と比べるとかなり視認性が悪いのがわかります。現在の車両のようにあちこちに間接照明やスイッチ等の透過照明がつくタイプではないので、なおさらそう感じるのかもしれません。エアコンパネルも薄暗くて、各モードポジションのアイコンがはっきりしません。皮肉なことに自作で装着したエアコンダイヤルはしっかりと綺麗に光っており、やはり電球のみならず各部のパーツも経年劣化で本来の仕事をしていないのかもしれません。まあこの感じもレトロ感があって悪くはありませんが、やはりもう少し明るい方が良いです。ということで全て LED バルブに交換してみました。めちゃくちゃ明るくなりましたが、しかしやりすぎですね。当初は拡散タイプの1チップ LED にしようと思いましたが、あまり変わらないと困るので3チップの高拡散を選んだのが裏目に出たようです。メーターは照明色が妙に白くなりました。また隙間からの光の漏れが発生しています。映像では分かりにくいですが、発光のムラもあります。実際に夜間運転してみるとメーターが妙に明るすぎて逆に少し見づらくなりました。エアコンパネルは各表示がはっきりとした感じになり、場所が目の前ではないので逆に見やすいです。結果はともかく暗く感じたメーターとエアコンパネル周りは LED への交換作業を行いましたので、その模様をお伝えいたします。なおここからはテロップのみでお伝えしてまいります。